はいどうもお久しぶりです。だいぶ前の動画からですね今回まで時間経っちゃったんですけど、今日は新作のシールをですね、作りまして、ちょっとそれの使用感をですねあらかじめモニターしていただいた方のお宅にちょっと出させてもらってます。後ほど感想を聞いてみたいと思いますが、まずですねこちらのお宅もブレーカーにですね、例のやつが貼ってあるんですね。で今外に出てもらってるんですが、こちらと内部でどれぐらいですね違うのか、いつものように体のねセンサーを使って検査してみたいと思います。テストを行いたいと思います、こちらの奥様でございます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあ早速ですけどちょっとバランスチェックしたいと思いますので、少し肩幅ぐらいに開いて立っていただきます。ちょっと見せてください。こちらからいきます。押しますのでしっかり立つというか、はい、3、はい、結構しっかりしてますが、入れます。全部のみしますね。ちょっと前を失礼します。でこちらから押します。こっちは弱いですね。どっちかというと横にいていた方がいい。どういうわけだろう。どういうわけですか。これね重心の関係なんですよ。こっちは崩れますよね。こっちがね比較的強いんですけど、やっぱり崩れますね。でこのまま前に手を合わせてですね、手のひらを上にして重ねちゃってください。重ねると上の方上に向けてで上から加圧します。今落ちますよね。はい。ひっくり返していただけますか。おせんべい焼くだけ。手の方。はい、そうです。下から今度アップしてます。これは強いです。どういうわけかこれ強いです。はい、OK です。ありがとうございました。そしたら今度中でですね、同じことをやっています。ただいまこのブレーカー部分ですね、開けてもらっています。で、実はこちらの方にですね、ブレーカーの上部にですね、こうした処理がしてあるんですね。でそのためにですね、このお宅全体の配線部分、人間でいうと神経系に当たりますけどね、その部分のから放出している電磁波が、変性していると、いい意味での変性を起こしているということが類推されます。野外の方ですね、野外の方がむしろ高いかもしれません。今ちょっと上がってきましたね。でも全体アベレージとしてはどちらかというと低いお宅ではないかと思います。はい、じゃあもう一度ここでバランスチェックしたいと思いますけれども、少し前に出てもらってよろしいですか。はい、で肩幅ぐらいに開いてもらいます。じゃあ同じようにこちらから押してみます。3、はい、どうですか。はい、こちらから押してみます。強いですね。強いですね。横に開いてもらっていいですか。手のひらを上にします。さっきこちら弱かったんですよね。はい。崩れません。崩れません。で前に手を出してください。で重ねてください。で上から加圧します。3、はい。落ちないですね。ひっくり返してください。これは強かったんですね。外でも強かったんです。強いですね。こういうことになります。はい、ありがとうございます。明らかに外と内ではこうしっかり立ってる状態の感覚違いますよね。バランスはこちらの方が整ってるんです。お部屋の方が体にとって良いバランスになってるんですね。ということはその理由はですね、今この蛍光灯とかですね、この、空調機から出てる電磁波ですね。これ結構今上がってきました。2.29、2.3ボルトぐらいになりますが、一桁の内側もちょっと上がってきましたけれども、むしろこの電磁波が放射されているお部屋の方が肉体にとってはバランスが整うというか、そのエネルギーがですね細胞にとって良好なものとなっているということが
これ類推されるんですね。それはエビデンスをね取れるまではそうだということは言えないんですけど、でも論より証拠で、セクターにとっては、悪いものじゃないということがねなくても悪いものではないということが言えるんです。